はい、皆さんどうもおはようございます、こんにちは、こんばんは。今回もやってまいりました、K の大冒険です。というわけでね、久々に連続撮りしています。多分ね、2本連続で上がってると思います。前回も言った通り、私は今インフルエンザです。はい、まあ僕的にはインポコネンザなんだけど、はい。というわけでね、そういう病気にかかってしまいました。はい。まあ、1週間以内に治ることでしょう。というわけでね、タイトルにある通り、初代ミノボロス VS、今のガチャガチャで出てくる、このレアの、レアウェイのミノボロス。どっちが強いか。ね、カスタムは、こいつのカスタムそのままでやってみました。こっちもね。というわけで、どっちがこれで強いのかという感じですね。よし。まあ先行後攻は後々変えていこうか。うおー、普通にかっこいい決め方されちゃったぞ。ノーロックじゃん。おー、ワンロック崩れてる。おー、ミノボロスかっこいい。いや、こっちもね。じゃあ次こっち先行ね。オーバーフィニッシュ1点。倍返しのオーバーフィニッシュ、すげえすげえいい勝負。しかもワンロック、こいつワンロックから崩れないね。おお、じゃあ次こっち先行、2対1ですね。分かんないね。どっちもラッシュシュートするべきだったかな。おお。おお。1、2、3、3ロックです。おお。初めての1、2、2ロック。2対2。次で全部決まります。さあ、みんなどっち勝つと思いますか。同じカスタマイズです。こっちはまだオーバーしかできてない。こっちは1回バーストしただけ。こっちは2回勝ってるけど、こっちは1回だね。ただ破壊してる相手をね。いや、どっちもどっちだよ、今のところ。どっこいどっこい。じゃあ順番的に次こっちが、先に出します。3点ポイントマッチなんでね、公式が。じゃあちょっとラッシュシュートでいこうか。3、2、1、ゴー。ごめんごめん、インフルエンザだから許して。おーっと、おお、こいつマジでスタミナねえな。レイヤーが、あ、ノーロック、ワンロックもう一回やろうか。なんかちょっとぎこちないね。一回またこいつ先行でじゃあこいつは普通に打って次がラッシュでいっか。ごめん、僕には今見えなかった。もう一度だ。バコンって音鳴るとさ、自分の方に飛んでくる可能性があるからさ、目つぶっちゃうんだ。てか、僕の動画見てくれてる方なら多分みんな分かってると思うけど、俺めっちゃ被害多いから。おおお、なんだ今の。
これ普通に俺的には初代の方が強いんじゃねえかっていう感じですね、今回は。はい。いや、見た目的にはね、この口の部分がなかったらね、こっちの方がかっこいいんだけど、ね、ほら、ここ隠せばね、口を隠せばこいつイケメンなんだよ。うん。こっちはね、別にどこ隠さずともイケメンなんだよね。うん。こいつ、口を出すとブサイクなんだよ。うん。ちょっとね、こいつちょっとマスクしてほしかったかな、ここ。うん、という感じでね、ちょっと今回ちょっとガチな感じでガチめに、普通にお互い同じ改造のレイで勝負しました。その結果、途中までいい勝負だったんですが、ごめん、最後ももうしっかりやろう、ちゃんとしっかりやろう、しっくりくるまでやろう。別に最後の最後になるまではいい感じに勝負できてたんだよ。いくよ。そうそうそう、それそれそれ、足りねえよ、アタックがもっと。うん、やっぱりノーマル強くね、てか初代が強い、ガチャッと。はい、というわけでね、僕的には同じ改造だと多分こやつが強いんじゃないかと思います。はい、ね、こいつのおすすめ改造ね、多分ね、このやっぱレイヤーの形が全然違うので、今回アッパー形状になってるね。てかここがすごいビヨーンってなってるんだよね。ここビヨーンってビヨーンってビヨンセになってるから、ここがビヨンセだから、ビヨン、ん、うん、ビヨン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 、うるせえな俺。はい、というわけでね、まあこいつのおすすめカスタマイズ ありましたらちょっと僕に教えてください。ねコメント機次第そちらをね試してちょっと僕の動画でも使っていこうかなと思いますので、よかったらどしどし書いてください。それでは次回もお楽しみにしていてください。じゃあねー。